ちょうど中野実験室です。マインクラフトです。今日も、空から石を積むやつの続きをやっていこうかと思います。本日は2019年、8月14日、8月14日の、午前1時40分頃の、撮影です。私酔っております。まあお盆の初日、13日が初日だったんですけど、まあアルバイトに行ってまして、でそれがまあ終わって家に帰ってきて、なんだかんだあって晩ご飯とビールを飲んで、その後にマインクラフトをやってる感じです。いやー、まあ地獄のような一日でしたね。まあちょっとアルバイト先でなんだかなって思うことがあったというか、まあなんだかなというか、自分の弱みと言いますか、人間的な欠陥と言いますか、あんまりこう赤裸々に話すと、まあ私も雇われて仕事をしてるわけなので、あんまり不利にというか良くないことは言わないんですけど、まあアルバイト先では私は一番経験がないわけでして、まあなので、まあ人からの指導とかダメ出しとかアドバイスというのは、まあ素直に聞き入れるべき立場なんですけど、どうも素直に聞き入れられないなぁなんて思ったりもしてました。まあ態度には出てるかもしれないですけど、少なくとも言葉尻での反論とかはしてないので、体裁は保てているのか保ててないのかわからんですけど、まあこういうとこが私はダメなんだろうなって思いながら仕事をしてました。でまあそういうことがあって、でまあ、今日はお盆の初日で、まあ、親戚のちょっとややこしめの親戚が来ていたりとか、どうやら私の兄貴も、お盆で、私の家に寄ってるみたいなことがあったんですけど、まあ、私は正直会いたくないので、まあ家に帰って最寄り駅に着いて直帰せずに、ちょっとまあ近所のパチンコ屋を覗いたりしてました。まあ何かハイエナできる台とかがあったら、とかもしくは高設定を期待できる台とかがあったら、まあパチスロするのもいいかなと思ったんですけど、残念ながらそういうのはなかったんで、まあ休憩室で漫画を読んで、1時間半弱ぐらいいて帰ってきたんですけど、その時にはもう兄貴は帰ってたみたいで、まあ何事もなかったなって思いながら、家に帰ったわけでした。まあ私もこれやったら終わりだなって思ってたんですけど、仮に兄貴と鉢合わせになって、私の生活態度であるとか、これまでの恨みつらみの部分であるとか、そういうような話になった時に、まあ勝てる気がしないので、言葉でもあるいは力でも勝てる気がしないので、まあ何かあって最悪の事態を想定して、私が、河原での焚き火用に買った竹割り用のナタを、持参してアルバイトに行ってました。でまあ家に近づくにつれて、もしも兄貴がまだ家にいたりとか、あるいは兄貴の車が家に停めてあったりとかしたら、まあ自衛のためといいますか、法律上は自衛というのには当たらなくなるんですけど、まあ、少なくともナタを持っていたとしても鞘をつけている状態であれば、持っているだけでは銃刀法違反にはならないので、鞘をつけた状態のナタを持って、家に向かって歩いてました。まあ、歩いてるとあれなんで、まあ、いつでもナタが出せるような状態で家に向かってたんですけど、まあ、兄貴の車はなかったんで、まあ、どうやら帰った後だったみたいで、まあ、その実の兄弟に向けてナタを振るうような、いうようなことは起きなかったわけなんですけど、
まあなんか帰ってきてみると結局なんか私とは関係ないところでドンパチあったみたいで、まあなんていうかね、ダメだなこれやって思った感じです。私は兄も父親も嫌いなんですけど、私の兄貴と父親の関係もまああんまりうまくいってなかったみたいで、なんかまあ喧嘩になったみたいですね。でまあ詳しい話はちょっと身内の話すぎるんで言いませんけど、まあ父親が何か新しいことをやろうとしているその中で、その話の説明をしている中で、まあ、喧嘩になって、積年の恨みつらみみたいな話になったようです。まあ兄貴が私の父親に対してあれこれ思うところがあるっていうのはまあそうだと思うんですけど、まあ私に関して言えば、私は兄のことも嫌いですから、お前はどの口聞いてそんなこと抜かしとんねんっていうような気になったりしました。こんな話題なのにちょっと解体も込みで石を積まないといけないというのは話が長引くような気がして、多少、なんだかなっていう気持ちなんですけど、私ビールを飲んで酔っ払っておりますので、もしかしたらここから、落下して死亡事故もあるかもしれません。まあ細心の注意を持って作業はしていきますけど、まあ何で揉めたかというと、まあ、なんちゅうかまあざっくりという言い方をしてすれば、まあもうその遺産とか相続とかそういうような関わるような話で、正直揉めるような話じゃないだろうって私は思うんですけど、どうやらその辺の話が発端となって、兄が抱えている父親の不満というのが、爆発したようです。私からすると、どの口が抜かしてんねんっていうような気がするというか、私が私で兄が嫌いな理由もあるので、お前がそこで切れるんかいみたいなのがまあ正直な感想なんですけど、まあその辺に関してはまた何か話す機会があったら話すかもしれませんけど、まあなたを持って家に帰宅してる時点で私はもう、行くとこまで行ってしまうのかなっていうような気持ちもあったわけです。今頃こんなのんびり YouTube を撮影して配信してるような状況ではなくなる可能性もあるなと、私がそのナタを振るってしまえば、もう人を殺したとか怪我をさせたってことは確定になるわけですし、まあそうすると私の人生は少なからずというかもう確実に前向きなものではなくなってしまいます。それぐらい私は兄には会いたくなかったし、兄と会うということはそういうようなことも起こりうる。私が今日朝出かけるときにナタを持って出た時点で何かが起こりうる可能性は持って出たわけなんですけど、そうしていると私には関係ないところで喧嘩が起きていたようです。世の中に呪いや憎しみというものに力があるとすれば、もしかしたら私が兄のことも父親のことも嫌っていることが身を結び出しているのかもしれません。まあなんていうか、ただそういうオカルティックなことは関係なしに考えてみると、まあ、結局幸せになれないんだなって言いますが、まあもう10年も20年も30年も前に間違ったことが起きていたことっていうのは、時間は結局解決しないんだなってことがよく分かりました。私は、自分の発信で何度か言ってると思いますけど、時間が解決するとか、あるいは
そんな昔のことをいつまで言ってるんだとか、そういうような意見っていうのは、やった側に都合のいい意見です。言ってる間にちょっと夜が来たので、一旦寝ましょうか。ちなみにこれは今1時47分、深夜の1時47分に撮影しているので、私ももう寝る寸前のところで酔っ払って、動画にしたりたりします。マインクラフトの雑談の中で、まあ、別にチャンネル登録とかがそんなに多くない、そういうチャンネルなので、結局まあこの動画が配信しても視聴されることっていうのはかなり少ないとは思うんですけど、まあ群を抜いて暗い話をしてるなっていうのがまあ正直なところです。それはさておき、結局のところ時間が解決するとか昔の話をいつまで引きずってるんだとかそういうようなことが力を持ちがちな世の中ですけど、それはやった側の都合のいい意見なので、ムカついてる人はもうずっとムカつき続けたらいい、それが解消するまでは怒りを保ち続けていいっていうのはまあ私の意見なんですけど、ただ私の兄貴までもが、そういうような怒り方をしてるっていうのを見て聞いてしまうとちょっとドン引きでした。私の兄と父親の関係が良好ではない、もしくは近年は良好に見えていたっていうのが、まあ、まやかしだったんだなっていうのが今日分かりました。まあ、私の兄が、まあ、なんか事業のようなものをしていて、そこに父親が噛んでるので、表面上は良好なような、もう見えなくもないし、少なくとも、まあ、協力関係にはあるわけなんですけど、まあ、過去に起きたこと、まあ、ぶっちゃけて言うと、うちの父親は兄貴を殴ってたんです。家庭内暴力です。それに対する恨みっていうのは結局晴れてない。少なくとも喧嘩になった時の火種になりかねない。そういうようなわだかまりのようなものが解決しないままに大人になって事業ですから、お金とかそういうような関係性になった時に、まあ何も結局、解決しないままに物事が進んでいってしまった、そういうのがまあ正直な感想でしょうか。ちょっとまだ話足りないので長丁場になりますけど2週目に行きましょうか。どうなんでしょうね。例えば過去に父親から暴力を振るわれていた、暴言を浴びせられていた、理不尽なことをされていた、そのようなことがあった過去があるとして、大人になってから父親に1000万円もらった、あるいは1000万円相当の建物を買ってもらったっていうような援助を受けた時に、本人からの謝罪とは関係なしに水に流すべきなんでしょうか。もしくはそのような暗い過去を持っている父親からそのような施しは受けるべきではなかったんでしょうか。わかりません。私はまあ1000万円もらったわけでも建物を買ってもらったわけでもないですし、兄の気持ちというのはわからないかもしれませんけど、まあある程度、大人の付き合いというか水に流したのかなと、少なくとも、私とのメールのやり取りでは父親のことも認めていて、父親も父親の人生で苦労して、でも一人社長として、社長ではないんですけど、まあ、個人事業主として頑張ってきてる、一匹狼で頑張ってきてる、だから過去にはいろいろあったけど尊敬するべきところもあるみたいなことをメールで言ってたんですけど、私は、そのメールに対して、
そういう買いかぶりをしていてもいつか期待は裏切られる、お前が持っている幻想のようなものは全て覆される日が来るというふうに忠告をしていたんですけど、まさに今そのようなことが起きているのかもしれません。まあ結局喧嘩になる、結局昔あったことが解消されないみたいなのが続いています。まあだからムカついてるんでしょうね。私はムカついてますけど、もう過去に起きたことは消しようもないですし、人間が間違わないで生きているとも思わないですし、私も間違えますし、もしくは、私のような人間が平平凡凡と親の家に住んで、最近でこそアルバイトを始めてますけど、無職の時間も結構長くて、生きていること自身が間違っているのかもしれませんが、だがしかし、許されてないんだろうなと、外から見たら許されたような関係であったようにも見えて、結局感情が高ぶった時に過去の出来事が原因になって争いが起きるというのは、まあ何も解決してないんだろうなと思うわけです。またこれは、関係のないところなんですけど、お盆なので、親戚の人が家に来てました。間柄としては父の姉なので、まあ、親戚ですね。でまあちょっとまあいろいろあって困窮してるというか、そんなにそのお姉さんもものすごく幸せな人生を歩んでる方とは私は思わないんですが、そんなお姉さんが来ているのに、そっちのけで大喧嘩が始まったようです。私は、その時間帯は多分アルバイトをしていたか、もしくはパチンコ屋の休憩室で漫画を読んでました。自分の感情が高ぶった時に、そのこととは全く関係のない人がいてもそれを巻き込んで大喧嘩をできるというのは、私にはできません。自分の怒りでそこまで周りが見えなくなるということも私はありません。少なくとも自分とは関係のない人が巻き込まれるのであれば、私は自重してしまうのではないかと思います。そういう自重が効かない人間がお盆で親戚がいるところで大喧嘩をしていたようです。まあ私がなたもって家を出て、なたもって家帰ってきたことよりも、なんていうかもっと具体的で悲惨なことが起きていた。彼らは事前になたを持つようなことはしないけど、少なくともその場にいる関係ない人のことをそっちのけで大喧嘩をするようなパーソナリティではあるようです。どっちがどうとも言えませんし、事前に武器を準備するようなやばさを持ち合わせてない方が普通なのかもしれませんが、まあ、私はナタを持っていただけでそれを使うことはなかったわけで、今ナタを持ってったっていう謎の告白をしてますけど、まあじゃあ彼らの手元にナタがあった時にどうなってたんだっていうようなことを想像すると、結局は狂気を振るうというのは劇場型の人間がやることなのかもしれません。もしくは劇場型であるからこそナタを用意するということも振るうということもないかもしれませんけど、少なくとも彼らは身一つで怒りを表現し、全然関係のないしかも年上の女性を怒りのるつぼに巻き込んだという滞在をお盆に犯したと思います。まあ、それが滞在かどうかわからないですけど、少なくとも、全く関係のないいざこざを見せつけられた人がいたというのは事実じゃないかと思います。まあ家帰ってきて
そういうことがあったということを母親から聞いたんですけど、なんと言いますか、いよいよもうダメなんじゃないかなっていうふうに思ってしまいました。全然幸せになれないなと。結局のところ昔に起きたこと、あるいは人間性、そういうものの反省のないままにお金の話とか、あるいはルールの話とか関係性の話なんてのをしてきたのが、まあそもそも間違いだったんだと。私の兄は NPO 法人をやっています。そして NPO 法人には、なんか私も詳しくは知らないですけど、まあ、役員みたいなのが必要です。必要らしいです。実際に仕事を従事してる人だけじゃなくて、それにまあ事業に協賛するような役員っていうのがいるようなんですけど、私の両親はまあ息子がやってることなので、その役員にはなってるようです。事業内容に対する理解ももちろんあるでしょうけど、まあ息子のやってることだから助けようという気持ちももちろんあると思います。それらはとても美しいことだと思いますし、 NPO をやってる兄としてはありがたいことなんじゃないかとは思います。私は、ちなみに誘われましたけど頑なに、拒否しました。あまりそれがいいことだとは思わないからです。私が兄のことを嫌いというのもありますけど、私自身のポリシーとして、そういう楽な道を選ぶんじゃなくて、多くの人と関わり、そういうことこそが本来必要なことなんじゃないかと思うので、私が役員になることは簡単ではあるが、そんな簡単な道ではなく、全然血縁でもない人から役員を募った方がいいんじゃないか、もしくはそれでもどうしても足りなくて存続が危うくなったら名義貸しぐらいはするっていうようなことを過去に言ってましたけど、今はそんな気持ちはまるでありません。人が集まらなくて潰れるんだったら潰れると思っています。少なくともでもうちの両親はそう思ってないみたいで、その NPO にも協力的ではあるみたいなんですけど、でも根っこの部分は何も解決していない。過去の恨み事、あるいは理不尽、憎しみ、怒りというものが吹き出してくる。本当は多分もっともっと賭けねなしに仲良く、人として素晴らしく、過ちがあったとしてもそれを認め成長していく、そういう間柄で行われるべきなんじゃないかなと思います。まあ喧嘩するんだったら好きなだけすればいいと思いますし、私には人の目を気にしないで大喧嘩するような根性はないですから、まあやべえなって思うと同時に、まあすげえなとも思うんですけど、もう幸せになれる気が全然しないというような気もしました。きっと私の一族、私中野実験室というハンドルネームでやってますので、名字は中野なんですけど、中野家というのはもう幸せになる箱にもう10年も20年も穴が開いたままなんじゃないかと思います。生活が豊かになったりとか、お金に困らないことで、その蓋が一定以上に、箱が一定以上に空になることはないんでしょうけど、より良い未来、あるいは関係性っていうのを考えていくときに、結局箱のほころびというものが、そ
それ以上の幸せというものを運んでこない。何かあれば争いになる。過去の憎しみというのは清算されていないというような、そういうようなことを実感しました。これは私自身がそうであると思っていたんですけど、私からしたらムカつきの対象であり、今日何かあったらナタを振るってやろうと思っていた兄ですらそういうものを抱えていたんだとしたら、まあやるせないとも思わないんですけど、まあ私からしたら兄が幸せじゃないということは喜ばしいことではあるんですが、何とも言えない虚しさを覚えたりもしました。私がナタを振るうのは多分調子に乗ってるバカにナタを振るいたいんだと思うんですけど、そのバカたちが全然幸せになっていない、もしくは憎しみ苦しみにまみれているというのをお盆の初日に物語にしたわけでした。憎しみや怒りの原因というのは過去にあります。それらをどのように乗り切って解消していくか、そこにつまずいている間は幸せの箱というものには穴が開いたままなのかもしれません。まあこの動画は問題なく公開するでしょうけど、史上最大に暗い話題になったような気がします。ちなみに私は酒を飲んでマインクラフトをしていました。それではまたお会いしましょう。さようなら。さようなら。ご視聴ありがとうございました。ぜひチャンネル登録の方もよろしくお願いします。